は第1回富士山フォルクローレ音楽祭を始めるにあたり、長老から一言挨拶をお願いします。ただ年を取っているというだけで挨拶をさせていただきます。本日は皆様、ご来場の皆様、それから演奏に駆けつけてくださいました皆様、本当にありがとうございます。心より感謝申し上げます。ありがとうございます。近年ですね、フォルクローレ界を牽引されてきた重鎮の方とか、現役の演奏者とかの訃報が相次ぐというようなことになっちゃっていて、とても我々も寂しく、悲しい思いをしているわけですが、残っている私たちが、演奏活動や、フォルクローレの裾野を広げる活動をしていくことが、その方たちの亡くなった方の供養になるし、私たちの務めではないかと考えています。それでは、第1回富士山フォルクローレ音楽祭を始めます。よろしくお願いします。